ビーン様どれだか分かってんのかな。警備員さんは分からない。あれって他も絶対あるんだね。あんなとこ行ったんだからすごいよ。猫なんでみんなどうやってる。おお、すごい大ジャンプ。すごいね。大ジャンプ。でも酸っぱい。あんなとこ怖くないのかね。
ます。お帰りの際には身の回りの手荷物をもう一度お確かめください。ご来園のお客様にご案内いたします。最近園内で忘れ物が多くなっております。お帰りの際には身の回りの手荷物をもう一度お確かめください。でもちっちゃくない？左の一番顔の周りだけが毛がさ、ちょっと濃くてさ、葉が白くて。あれ大きいのかな？似てるじゃん、パンチ君一番。似てない色が。どうかしら。言ってたらわかんない。
きました。前の列の方かがんでいただくか、後ろの方とたまに交代してください。前の列の方ね、後ろの列の方と交代していただいて。この黒い部分が全く同じですね。ってことはこの猿はもみちゃん？なんか違う気もしますが、どうなんですかね。
出ますよ。あ、私は横浜なんですけど、地元遠くから来てる方いらっしゃいますからね。そうそう、なんかね、バスかなんかで一緒だったら、あ、から、ね、この間もどこだっけ、大阪のことだよ、兵庫の結構遠くから来てる方、愛知とかね、いましたね。なんか一緒なんだかあんまり。それほど。ああ、そういう途中見てます。そう無理だから、一回ぐらい見に行かないとね。見たらでも可愛くても見に行きたくなりませんか？